ただいまーお姉ちゃん帰ったよーあ急に部屋に入ってくるのっていいじゃないたった一人の姉と弟同士なんだしさーお勉強してたの関心だねえらいえらいでもねでもねお姉ちゃんも頑張ったんだよーもう今日は朝からクライアントが無茶ばっかり言ってくるしさーそれが片付いたら課長のハゲが今日中の仕事入れてくるしさー おつぼねはおつぼねでちょっと休憩しただけでお説教してくるしそんなひどい目に遭いながらもなんとお姉ちゃんは今日の仕事を終わらせてきたんだよ偉いでしょだからお姉ちゃんは褒めてうんやだやだそんな言葉だけの褒め方じゃお姉ちゃん満足できないよちゃんといつも通り頭撫でてえっ撫でてくれるの <laughs> うんうん、ほら膝立ちになるから撫でて撫でて <laughs> お姉ちゃんが膝立ちになってあげないと頭に手が届かないもんね <laughs> ああごめんごめん君が小さいって言ってるわけじゃないの謝るからほらなでてよ <laughs> <laughs> 君に撫でてもらうの幸せだな一日の疲れなんか吹き飛んじゃうよねえ頭撫でながらお姉ちゃん褒めてよ <laughs> お姉ちゃんそんなにすごいかそっかそっかよし充電完了いつもありがとね大好きだよぎゅー君がいるからお姉ちゃんお仕事もおうちの子でも頑張れるんだお父さんとお母さんはもういないんだから私が君のお世話をしてあげないとだもんねいつもありがとう愛してるよこれからも支え合って生きていこうね じゃご飯作ってくるからできたら呼ぶねあそうだ明日はお姉ちゃん帰りが遅いから悪いけど夕飯は宅配か何かで済ませてもらっていいかなうんいいよせっかくだから彼女さんと食べておいでよじゃあこれ明日の夕飯のお金彼女さんの分も渡すからちゃんと君が奢ってあげないとダメだよお釣りは君が好きなことに使ってよーし じゃあご飯頑張って作ってくれねただいまお姉ちゃん帰ったよあれどうしたのそんなびっくりしちゃってあそっか今日遅いって言ってあったもんねあいやね急に先方都合でお仕事キャンセルになったから早めに帰ってきたんだよ聞いてよ聞いてよ今日も課長のハゲが意地悪してくるんだよあれどうしたのああお客さんいたんだ こんにちはこの子が前に行ってた彼女さんかなゆっくりしててねでもちょっと家族の取り込み中だから待っててねでねその課長がねあ何かな彼女さんうちの弟くんとおうちデートしてるから出てってほしいうるさいないい彼女さん この子は常に姉である私を優先しなきゃダメなの確かに君はこの子の彼女かもしれないけどそれは単純に私があなたに許可を出してるだけなのこの子も年頃だしそういうことにも興味はあるだろうからと思って存在を許してあげてるだけなんだよだからあくまで私が最優先っていうかそれくらい分かれよ お前は私が弟君にしてあげられないことを代わりにしてあげてるだけなのお前の存在が許されてるのは体だけなんだから口は動かさずに待ってなよあれどうしたの彼女さん急に立ち上がっちゃってあれあれねああ帰っちゃったね怒りっぽい子だね なんで君まで怒ってるのあああの子が帰っちゃったからか大丈夫君ならまた代わりの子を見つけられるからさ君はかっこいいもんなんでそんなこと言うの出てけってお姉ちゃんなんていらないってひどいよいつもみたいにお姉ちゃんを撫でてよいつもみたいにお姉ちゃんに「すごいね」って言ってよ 姉ちゃん頑張ってきたんだよお父さんとお母さんが事故で死んじゃってからずっと君を大事にしてきたじゃない会社でどんなに辛いことがあっても頑張ってきたじゃない疲れて帰ってきてからも家事を頑張ってきたじゃない本当は殺意が湧くほど憎いけど彼女の存在も許してあげてきたじゃない全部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 君が私を 認めてててくれれたたからやれてきたことなんだよ君が毎日私に笑顔を向けてきてくれて優しい言葉をかけてくれて抱きしめてくれてそれがあるからギリギリのところで頑張れたんだよお願いだから私を支えてよ私に辛い現実を認識させないでよお願いお姉ちゃんを愛してよあ,あそっかお姉ちゃん分かっちゃった君 ムラムラしてイライラしちゃってるんだよね彼女さんとこれからって時だったもんねだからそんなひどいこと言うんだもう君は本当にエッチだなしょうがない <laughs> <laughs> それで抵抗してるつもりなんだお姉ちゃんの方が大きいのに勝てるわけないよねほら今日はお姉ちゃんが気持ちよくしてあげるから終わったらいつもの君に戻ってね <laughs> なんだ最初からこうすればよかったんだお姉ちゃんはもう君に褒めてもらえないと生きられないみたいに君もお姉ちゃんがいないと生きられなくすればよかったんだよこれが支え合いだよねいいよお姉ちゃん頑張る君は朝も昼も夜も春も夏も秋も冬も君がお姉ちゃんを求めるようにしてあげる その代わり、君はいっぱいいっぱいいっぱい一生お姉ちゃんを褒め続けてね。